皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日の貴子録のテーマは成功しなくても成長はできるということについてお伝えしてみたいと思います。よくですね、成功するしないっていう観点からすると成功しないことが今一つだとか、そういう価値観とかがある方も多いのはよく知っているんですね。で、じゃあ成功ってどういうことなのっていうのは、その人なりきの当然価値観っていうのがあって、分かりやすいところで言うとお金とか分かりやすいですよね。いくら稼げるようになったら成功しているとかね。あと集客ベースで言うと何人集客できて満席になったら成功したことになるとか、その人たちの、価値基準っていうのは当然あるわけですよね。で、その価値基準とかが、測れないものとかもありますよね。自分の幸福度、例えばそれが家族との時間が取れたっていうことが事業の成功とほぼ等しいみたいなタイプの方もいらっしゃいますので、その成功の価値基準というのは基本的に人と比べたりするものではないんだけれども、人によって価値基準というのは違ったりしてきています。そういう観点から考えた時に、成功しなくても成長はできるというのはどういうことかっていうと、何かしら頑張ってトライをしたこと、動いたことっていうのは紛れもなくそれをやってなかった自分と比べれば成長してるのは間違いないんですよね。やったことがないことをやった時っていうのは時間もすごくかかったりとか、もしかしたらその人にとっては失敗と思うようなことになるケースもあると思います。でも間違いなく成長はしてるんですよね。何もできなかった自分より1ミリでも前に進んだ、これ成長になります。動いてみて後退とかっていうこととかね、劣化とかよりうまくいってないっていうことはないんですよね。全て成長ということになります。だから成功にこだわりすぎると本当は成長しているのに成長している自分を否定してしまうことにもなってしまうので、だから、自分は成長したんだと思えば一旦そういった自分を認めてあげることはできると思うんですよね。で、その成長が溜まって溜まって繰り返し溜まっていって成功になるケースもありますから、一旦は少しでも伸びたと感じる自分があるのであれば、そこはね、褒めてあげるっていうことをしてあげると、知らないうちに自然と本当に目標とする、成功に手が届くということもあると思いますので、まず自分の成長を見守ろう、そしてそれを褒めてあげようっていうことが、必要かなっていうふうに思いますので、そんな考え方からご自身の成長を振り返ってみていただけたらと思います。それでは。